皆さんは玉ついてますか？男性の皆さんは大体ついている玉ですが、こいつのことをどれだけ知っていますでしょうか？蹴られると痛い、謎に二つある、白い液体が入っている、など謎が多い玉ですよね。ということで今回は玉こと睾丸について解説していこうと思います。そもそもなぜ睾丸のことを玉というのか。一つは江戸時代、男性にとって大事なものである睾丸を金の玉に例えて呼んでいたというもの。二つ目は江戸時代以前、日本酒には清酒がなく白く濁ったどぶろくしかなかったため、このどぶろくを精液に見立てて酒の入った玉、木の玉がなまって金の玉になったという説があります。さあ皆さん、なんで二つあるんですかね。あれ、袋の中に二つ入ってますよね。なんで二つなんでしょう。これは片方が機能を失っても一つで子孫を残すことができるというバックアップという話があります。ちなみにこの睾丸ですが、もともとは卵巣だそうです。まだ我々が子宮の中にいた時の胎児の時に、体内から卵巣が降りてきて袋に収まったものが玉というわけです。この袋、陰嚢も女性の小陰唇が閉じたもので、陰嚢の中央にあるシワは小陰唇が閉じた時のものになります。卵巣も精巣も元は同じ場所にあり、左右2つずつあったものの位置が男女によって変わるとは驚きですよね。でですね、皆さん、玉蹴られて痛くなったことないですか？玉ってね、ダメージを受けるとお腹まで痛くなりますよね。私もサッカーをやっていた時に玉を痛くした経験があります。でもなんでお腹まで痛くなるのか、これもさっきの話とつながっているんです。もともと胎児の時に卵巣としてお腹の位置にあったものが降りてきて精巣として機能すると先ほど言ったのですが、そもそもなぜ精巣が卵巣と同じ位置ではダメなのか、なぜわざわざ降りてきて陰嚢の中に格納されているのか、これが玉へのダメージが腹痛につながる原因になっています。私たちの体温は通常時36度から37度ぐらいで保たれていますが、精液を作るためには34度から35度の温度でないといけないため、腹部から降りて陰嚢へ移動するのです。この卵巣は陰嚢に降りても神経は腹部にあった時のまま残っています。そのため玉がダメージを受けるとお腹まで痛くなるんです。温度に敏感な玉ですが、この玉を適切な温度に保つためにこの袋の方はとても大事な働きをしています。陰嚢は実は筋肉でできていて、プールに入ったり寒いところに行くと縮むことがありますよね。これは玉を温めるために袋を縮めて玉に体を近づけているんですね。逆に暑い時は袋を伸ばして体から玉を遠ざけます。さあ皆さん、玉って一体何色でしょうかね。金色じゃないですよね、きっとね。玉の色といっても金玉自体は実はですね、膜に覆われているんです。この膜とね、その中の色を順に見ていこうと思います。まず最初ですね、最初袋を外した状態の精巣は白色です。白膜という白い膜があって金玉を守っています。この白膜を外すと黄色っぽい色らしいです。意外とね、金に近い色なんですね。ということで今回は金玉についてですね、まとめてみたんですけれど、皆さんいかがでしたでしょうか。もしよければね、金玉にまつわるエピソードがありましたら、ぜひコメント欄に書いてみてください。楽しく読まさせていただきます。それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。